では最後は皆さんご一緒に家庭総合、またね。お腹が減ったら何食べる、寒くなったら何を着て、どんなお家に住めばいい、一体私は何できる。まずは主なおかずを決めましょう。先生、人は家庭科なしでは生きられないのだから。